こいつほんまに店に行くがあるんかさあどうなんでしょう俺はもう半分諦めてますけどこの酔っ払いに振り回されっるし 強すぎるだろ何のつもりやそだそれにしても西郷さんもこの人と知り合いだったんですね <laughs> たまたま風呂屋でおいてね風呂屋それってまさか贅西の風呂屋や 天は機能ですねちょっと待てや間違えよ薩摩の西郷吉之助と一緒にいるなんて気ぃつけろよどうはついてないない ちょ待てよ。 彼らに強いな <あっ S 1> 本当お前らこの店で飲むぞここかまあええそれじゃあさっさと飲んで早いとこお開きにしましょうかねそうやね 店にある酒全部持ってこいおいおいどんだけ飲むつもりない誰が一番酒に強いのか今から勝負するぞ斎藤さんそれ本気で言ってるのかな <laughs> いいやないかさっきの喧嘩の代わりここで返させてもらうていいしょうがないな 付き合いますよあかんもう無理こいつどんだけざるやねん,ああなんか頭がクラクラしてきたこの店の酒全部飲み干してしもうたね じゃあそろそろ閉めましょうかねすみませんお勘定おごってもらってすまないな <laughs> いいんですよこれくらい安いもんです今日のところはここでおとなしは帰ったろけど次おうたきは覚悟しとけまあ それはお互い様ってことだおいまだ終わっちゃいねえぞ、はあ、何やてもう一軒行くぞついてこい行くで

つっていっていいや

連れていくとないってお前らこの店で飲むぞもうどこでもええわはよこの男を酔いつぶさして終わらせるでこの絵なガキとつるんでるところは犯人でも知られたらわしの面目丸つぶれやからなこっちも困るんだよねうちの藩 全員薩摩を目の敵にしてるんだねごちゃごちゃうるせえぞ入るぞおい酒だまだ飲むんかいあ,あ何やってんだろう俺お前らこれだけ一緒に飲んで騒いでも まだ薩摩だ長州だのと言うつもりか当たり前でしょ斎藤さんあんた俺たち長州が薩摩にどんな目に遭わされたのか分かってないでしょ <laughs> ケツの穴の小さいガキやでこんなんが頭や言うんやから長州もたかが知れとるわ何だとまだ分からねえのか そんな細かいことにこだわっていつまで殺し合うつもりだそこで流れた血がどれだけ報われたって言うんだ細かいことかそれを言うならあんただって結構細かいことにこだわってると思うけどあいつにも同じことを言われたよ それよりもおやっさんの意志を告げってなうんあいつの言う通りだってことは分かっちゃいたんだでも俺は兄弟みたいにできちゃいね目の前の忘れりゃいいことを忘れられなかったその挙句がこのざまだ俺は何よりも大切なものを守れなかった 兄弟土佐、うん、の武智半平太のことだ兄弟分なんだよ彼らは武智半平太の兄弟分そしたらまさか行っちゃっていいのかな土佐勤王党の筆頭坂本龍馬それがこの人の本当の名前だ坂本龍馬 こいつがこの男が坂本龍馬だどういうこっちゃあなあ,あんた人を勝手に連れ回してぐちり倒したあげく勝手にねえよった。 坂本龍馬が本当勝手な人だね。 いつの間に寝ていやどうやってここにだから言うたやないの飲みすぎやって、はあ、すまん武智さんのこと聞いてごめん嫌や,やったら。 兄弟みたたいなもんだっガキの頃からずっと一緒に育ってバカやって半平太には何やってもかなわなかったいつまでたっても俺は兄貴と呼んでついて回ってた俺の憧れだったんだあいつは。 最後の最後で喧嘩別れしちまったあれが最後になるなんて思ってもみなかった築なんで俺はあの時 悪い少しこのままで言いさせてくれ。辛い時には人に話した方がええよ。一人で抱え込むよりは楽になるやろ。そうらしいな。 はじめさんお酒臭いよ今日は意識が飛ぶまで飲んじまったそういえばうん俺どうやってここに店で飲んだところまでしか覚えてね飲み友達のお二人さんがここまで担いできてくれたん、ね、飲み友達 とか散々愚痴ってたで「もうこいつに酒飲ますな」って言われてもうたでもなその後こうも言うてたうん細かいことは全部水に流してやるって二人ともすっきりした顔してたえ。 酔った勢いで何かええ話でもしたんいや覚えてねえ。 はじめさんはじめさんはじめさんおりょう なんだ朝から想像しいいやつだなその格好立ち止まるのはもうやめだ俺にはまだやるべきことがあるそうか <laughs> 足寒いだろ <laughs> 風邪ひくなよ 晩飯と風呂頼んだぜうん行ってらっしゃい